はい、皆さんこんにちは。フラワーアーティストシェンです。こうお花屋さんとかね、フラワーアーティストとかフラワーデザイナーとか、こう花に携わる人の悩みというか、悩み事の一つにすぐハサミが切れなくなるっていうのがあります。特に花屋さんはね、もう結構ひどいもんね。こんなボロボロになるまで、だいたいハサミどこでも使ってるんですよ。で、僕なんかもこうハサミこうやっぱ使い込むと愛着が湧いて、どんどん使い込んで、だいたいこんな感じになってきますね。こんな感じになってきます。で、ただね、こう愛着のあるハサミってやっぱり買い替えたくないし、まあ買い替えてもやっぱりそれなりにお金はかかってきます。なのでやっぱ研ぎ師とかに頼むんですけど、で研ぎ師に頼むと結構高いんですよね、これがね。だから自分の家とか店で研げれば一番いいんですけど、まあそれがなかなかできない。ただね、そんな悩みを解消するすごいと思われるアイテムができました。っていうのは僕もまだこれは使ってません。今日はね、初めて買ってきたんで、皆さんにこれを紹介したいと思います。それがね、またね、この業界のこれ悪い癖ですかね、名前がスパッと、まあちょっとうさんくさいですよね。まあただちょっとね、僕の友達が使ってていいというんでちょっと買ってきましたけど、まあこれがだいたい6000円ぐらいなんですね。なのでまあ2回というか、1回でも研ぎ師よりは安く、1回というか1回分の研ぎ師の料金よりは安くなっちゃうかな。なので、なかなか金額としてはリーズナブルだと思います。なのでリーズナブルかな、まあ研げればリーズナブルですよね。ちょっとこれをね、今日はレビューして使っていきたいと思います。じゃあまず開けてみましょう。だいたいまだね、特許出願中とかね書いてあるんで、特許出願中って書いてあるんで、まあ、定かじゃないんですけど、わかんねえな。まあちょっとね、まあちょっとまだ零細企業なのかな、感がありますよね。こういう紙とかが、印刷とかの紙が貼ったりような感じですね。もっといっぱい作るようなところだと、多分これも印刷、箱に印刷していくんでしょうけどね。はい、開けてみました。中身はね、こんな感じですね。これ、まあ、本体らしきものと、あとこの簡単フッ素コートとかっていう、こういう袋に入ったものですね。で、ちょっとじゃあ早速やっていってみましょう。これ結構なんかね、書いてあることが難しそうなんだけど、両分セット、まあ十分とりあえずそれはいいか。もうね、こういうのは早速やってみないと気が済まないんで、とりあえずこう出してみよう。出してみて、はい。そして、こうハサミを固定して、なんか俺角度を間違えちゃいけないらしいんですよ。で、この角度を研ぎやすいような角度にして、で今これ固定してるから、こっちは動かないんですよね。こっちはね、だからこっちを研いでいくんでしょうね。まあ、なんか結構刃が出てるんだけど、こう触ると刃が出てるんだけど、この切れ感はちょっといまいちわからないので、ちょっと僕のハサミでやってみます。今度やっぱ毎日使ってるのじゃないと切れ味がわかんないから、僕のは今こんな感じね。こんな感じ、ちょっとこう、やっぱり今ちょっと刃が当たってないなって感じがする感じなんですよね。ちょっと研いでみようかな。しっかり固定して、
今度反対やってみます。これで大体終わりましたけどね。これね、切れるわ。あ、切れるな。これね、ちょっと研いでる最中は、まあ、はっきり言ってちょっとね、バカにしてたとこあったんですよ、実は。だけど、これね、で、なんかこうちょっと刃こぼれしたところとかは、まあそのまんま、やっぱ研ぎ師さんなんかに研いでもらうと、こういうとこなくなるんですよ。なくなるけど、それはなくなってないです、はっきり言って。ただものすごく切れるようになるのは確かです。これあれ、全然切れ味違いますね。あ、これね、ちょっと研いでる最中は、ダメかなっていう動画になるかと思ったんですけど、これね、いいかも。ちょっとね、お試しあれって感じかもしれないですよ。ただなんかね、やり方は間違えると切れなくなるかもしれないとか書いてあるから、気をつけた方がいいかもしれないけど、それでね、僕今割と、まあ、全部やってないんですよ。なんかね、このフッ素コートをつけるとか潤滑油をつけるとか、あと例えば今これ240番で磨いてて、800番ってもっと細かい方があるんだけど、そっちでは磨いてないんで、こっちとかでも磨いていったら、これよりはるかに多分切れるようになるんですね。だからこれね、ちゃんとやったらね、これ以上切れるようになったら、多分研ぎ師さん出さなくてもいいぐらいになるかもしれないですね。これね、貝です。まあちょっとね、説明書とかはすっごく分かりづらいけど、まあただまあ読んでればなんとかなるんで、ちょっとまだ製品としても結構粗いのは粗いですけど、でもね、これ金額的にはこれだったら買いだと思いますよ。ぜひ試してみてください。まあ僕の身近な人だったらこれ貸しますから、うちにあるから、ぜひうちに来てやってみてください。今日はスパッと、なかなかスパッと切れます。なのでぜひ試してみてくださいということでした。また、こういうようなね、商品紹介とか、ちょっと日常的にあったことなんかも、これからはこの動画でアップしていきたいと思います。ぜひお試しあれ。 See you next time。 これね、角度をつけると箱がね、閉まんなくなるから、そこだけ注意した方がいいかもしれないです。角度出したら元に戻してください。僕はね、めんどくさいから戻しませんけど、元に戻さないとこうやって蓋が閉まらなくなります。そこ注意してください。では。